あんたも人間が好きなんだな。あなたも人が好きだから戦っているんですね。五代さん、一緒に行きましょう。協力ありがとうございます、津上さん。俺手品なら得意なんだ。おう、やるじゃん。君の姉さんは素敵なお姉さんだね。あんたの姉ちゃんはそうか。おい、あんたあの時の敵じゃねえよな。戦いを止める。お手伝いしましょあんたのカードって多いな。ややこしくならない？あんたのライダーシステムずいぶんカードが少ないな。お互い大変だよな。よく食うやつ抱えてると。お前も腹ペコドラゴン飼ってるのか。大変だな。俺には夢がない。でもな、夢を守ることはできる。俺もあんたと同じく人々の夢を守れる存在でありたいな。さっさと行くぞ。遅れんなよ。急ぐよ。俺超短期決戦タイプだから。俺たちややこしい名前だな。お前は剣だが俺はメスだ。鍛え直すとしますか。響さん、俺も一緒に鍛えます。鬼であるってことは鬼になってはいけないこと。派手かもしんねえけど俺は鬼じゃねえっての。太陽はこの世に2つと必要ない。太陽？まさか君もキングストーンを？ついてこれないのなら置いていくぞ。安心しろ、俺はそう簡単に振り切れないぞ。都市空間でもそれなりにやるようだ。俺の力はこんなもんじゃない。速さになら自信がある。ついてこれるか。スピードには自信がある。ついてこれないのなら置いていくぞ。あんた自分の方が速いって思っちゃってる？勝手に戦わせてもらうぞ医者。ただものではない雰囲気だが何者だ。電王、力を貸すよ。牙、あの時以来だね。お前一人で何個人格飼ってるんだ。こいつ俺たちみたいにイマジンが入ってるのか？今回は味方でいいんだな、紅渡る。今回の旅には僕も協力できそうだ。今度は騙すことはしないぜウィザード。どうやらあんたも誰かの希望のようだな。戦うことが罪か。なら俺たちも同じだな。独り言か？喋ってないで行くぞ。テルイ、最近アキコの尻に敷かれてるんだって？左、余計な質問をするな。行くぜ黒のライダー。やるぞ左君。ライダーは助け合いだろ。ライダーは助け合いだからね。伊達さん、バックアップお願いします。一丁やってやろうかヒロ。大津先輩、頼りにしてるぜ。久しぶりだね。ライダー部のみんなは元気？俺は幽霊ともダチになる男だ。お前らの定めは俺が決める。俺は幽霊ともダチになる男だ。俺ゴーストだけど一応人間だからさ。ウィザード、ダチのために再び駆けつけたぜ。それじゃ行くとしましょうか。さあ、魔法の力見せてやるよ。魔法？うさんくせえな。俺に従えドラゴン。あんたもドラゴンと契約してるのか？俺も仲間に入れてよ。一緒にやるのはいいけど独り占めはすんなよ。ウィザード、また一緒に戦おう。あんたもたくさんの人を絶望から救ったんだろうな。ゴースト、一緒に戦ってくれるか？トマリさんの言ってた神様？あの時はありがとう。今度は俺が協力するよ。よろしくお願いします。トマリさん。先輩方、お勤めご苦労様です。ここはひとっ走り付き合おう。行くぞゴー、遅れるなよ。飛ばしてくよ新兄さん。協力プレイでクリアだゴースト。俺も一緒に戦います。先生。俺も患者の笑顔のために戦うぜ。俺もみんなの笑顔を取り戻します。先輩の力見せてくれよバース。若手のドクターに先輩の経験を見せてやるか。俺たちのステージだな
ガイム、このステージをクリアしよう。エクゼイド。さーてオペのスタートだな。足を引っ張るなよ研修医。ベストマッチな協力プレー見せてやろうぜ。勝利の法則は決まった。完全クリアだエグゼイド。俺と信彦もベストマッチだった頃に戻れるだろうか。あんたが諦めなければきっと最高な結果が待ってるさ。ディケード、共に戦おう。行くか南光太郎。終わったら俺にも飯作ってくれよ。これが終わったら美味しいものごちそうしますよ。なあなあ、料理うまいんだろ。飯作ってくれよ。食欲があることはいいことだ。任せておけ。うえー、腹ペコだ。あ、餌。あなたまさかライフエナジーを求めて。いつまで友の幻影を追いかけるつもりだ。信彦、幻影なんかじゃない。どこか俺に似てるな、お前は。昔の俺ならお前に似ていたかもな。俺も連れてってよ刑事さん。泊巡査と一緒にいたカメラの男か。タケル行くぞ。誠兄ちゃん一緒にやろう。あの時助けてくれた医者か。あの時の仮面ライダーか。体は動くのか。ドクターとしての技量を確認させてください。その若さでやり手の外科医か。負けてらんねえな。